じゃあ、さあそれでは後半戦は、座談会ですね。まずは、はい、女子力についてさっきもだいぶ話しましたけどそれぞれの思う女子力って何ですかって質問されたら、うん、あの答えてほしいけど、うんうん、じゃあ綾子。はい、メイク救急隊綾子です。はい、はい、今日も参加させていただきます。今日ね、おしゃれなの、はい、向こう向いてごらんなさい。これアフリカーナな感じで、これスカーフなんですけれども、いい、首に巻かずに頭に巻いてみたっていう。かわいい。あの夏になるとすごくあの髪の毛があっちゃこっちゃいろんな方向に曲がってしまうので、それを抑えるためにも、あやかも最初に会った時からさ、うん、あのズキッドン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 ってすごい気になるおしゃれにどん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 、なんかあの皆さんを見てたら自分もおしゃれしなきゃっていうふうに思いました。なんか普通の服着てたらなんか自分もテンション上がりませんし、華やかな色をどんどん使うようになったよね、うん、そうですね。あとメイクもどんどんちょっと濃くなってきたりとか、ね、そうですね。私の思う女子力は気遣い、気遣い、うん、あのおしゃれとかももちろんそうなんですけれども、なんかこう余裕を持ってたりとか、うん、こう誰かに道を譲ったりとか、うん、あとはこうなんだろうな、ちょっと自分が一歩差し置いて、うん、あの誰かの後ろに立つとか、うん、そういう気遣いも女子力じゃないかなというふうに思うんですね、うんうん、あるよ ね、 ありますね、うん、あとメイクとかも意外と気遣いだったりとかすると思うんですよね。あのやっぱり TPO に合わせて、うん、あまりド派手すぎるところに、ド派手すぎるメイクで行ったりとか、うん、あまりにも地味すぎるメイクで行ったりとか、うん、それもやっぱり人に対しての気遣いかなというふうに思うんですね、うんうんうん、あるね、ある、お持ちよね。お餅、はい、お餅だわ。うん、めぐちゃんどう？私全くないんですよ、女子力が。そうですか。はい、こっち派？そうです。ダメじゃん、帰りなさいお父さんとか、あ出た親父飲みとか、そういうどっちかっていうとこう男の人と並んで働いているから、ハンサムなのね。そうだからね、ガチですね。でも私が思っている女子力っていうのは、うん、あの女性らしさってタフさだと思う。タフさ、お母さんのタフさ、あとは何を、女性ってねこうなかなか倒れない、あとまあごちゃごちゃ言うけど絶対やる、いろんなことやるよ ね、 で私は女子力って、ね、ものすごいこうハートのタフさだったりね、あの体力がっていうことが女子力だと勝手に思っていて、あの綺麗であることもおしゃれすることもとてもとても大切なんだけど、あの強い心を持って強い人であるっていうことが一番の私の女子力かなって、だからちょっと頼りたくなったらよくかかってみようかなっていうふうに思ってもらえると、なんかやっぱお母さんみたいだね。いや、自分もお母さんだけど、母だよね。そうやっぱり、あピンチの時にバーって寄っかかりたくなるじゃないですか、うん、でもそういう人って必要で、うん、そういう人ってなんか女子力も高いよね、うん、あの雑じゃないっていうかね、うん、だからいつもタフであろうと思います、心も。だってさ、ご飯作るじゃない女子ってさ、うん、家族がいればさ、うん、ご飯ってさ簡単じゃないじゃない、下準備も買い物もあり、下ごしらえもありさ、焼くだけだって何にしようかって考えて買い物して、うん、焼いた魚だけってわけにいかないから、うん、じゃあこれと組み合わせとかっていうの、うん、永遠に続くじゃん、続く、そして片付けまで、ね、まあ、やらせるけどね、子供だからでもそれをこう日々のことをね、淡々とこうできる楽さとか、あとちょっと自分がいろいろ辛くても、うん、体が疲れてても笑顔でいることっていうか、笑顔でいる人ってなんか、タフな人だよね、やっぱりこうってなりたい、でもなってもいいんだけど、あのその順番になれば、ちょっとずつね、よくかかる。だからみんな女子力高くなるってことで、ちょっとね、タフな気持ちと、タフな体力とをいっぱい持って、いるといいかな。でもおしゃれとかそういうの本当にやばいですね、私は。メイクとかも。でも、じゃあそしたらダメだったけど、今このぐらいのにはなってるんだもんね。なんかそう、まあ、ショーとかをね、やるからその出なきゃいけない時の仕事モードで、毎日はね、
ほぼすっぴんとジャージですね。あのレッスンがあるからもう汗かくしとか子供たちも苦しい動きやすいですと汚れがすぐ取れるもの。でもそれこそ TPO でいいよね。そういう時があって、出る時は返信ができればいいわけだから、うん、また生活にもメリハリつけますし ね、 ね、うん、でも女子力イコールめぐって誰も私の周りを待ってないかもしれない。じゃあチームでここにいるからそういうことだと思うから。確かに悪い。だいぶ頑張って。お願いします。頑張って。素晴らしいね。じゃあミッチェルの思う女子力、うん、ちょっとびっくりしちゃったんですけど、うん、私ねめぐちゃんと大かぶりなんですよ。私はね母性だと思ってたの、うん、大きく母性、うん、でその中には心の高さだったり、うん、需要だったり、まあ、いろいろなその母だからこそのね、うん、やっぱり強さだったりすごくあると思って、うん、女の人にしか乗り越えられないこととかできないことっていっぱいあるじゃないですか。なんかそういうものがやっぱり究極は母かなと思っていて、うん、だからそのおざなりになっちゃうよ、おしゃれとかさ。まずはおしゃれな母だっているわよ。まあ、そうね。そこを目指さなかったの。私は自分の母しか見てなかった。うちもでもメイクしたりとかそういうのがしないで、うん、シンプルななんか本当人だったから、うん、それは見たことないのね。こうちゃんと綺麗にしてケーキいろいろ私は やってるけれども、うん、それが小さい頃からなかったから、うん、やってる人見るとびっくりしちゃうっていうか、うん、ああそう。でも私ねうちの母もあの芸能界の人だったから、うん、出る人だったんだけど子供が生まれた途端やらなくなったのね、うん、だから見てたのはずっと何もしてない人なんだけど、うん、一人娘だったからなんかいろいろすることを自分の代わりに喜んでくれた人だったから、うん、私はどんどんそこが強化されて、なるほどね、あともともと持ってるものが好きだった、綺麗なものとか、うん、キラキラしたものとか、うん、だからそういう意味ではあの私の母は自営業でしょ、知人家が、うん、でも父と一緒に働いていて、うん、お父さんも強いぐらいのバイタリティがある人でね。だからこうなればね、だから関係ないですけど、いや、しいですけどお父さんの世代大好きなところをいっぱい私はもらって、うん、もう自分がその母の年にだんだん近くなってくると、うん、なんかお母さんみたいだねって、うん、そっくりだね、かこちゃんになんて言われたりしてね、うん、でもあのおしゃれしないと許されないところに出会ってしまったら、うん、できるようになってきたじゃん、まあ、ほぼ3年かかってます。いいじゃない。その前の道のさ知らないから見せてあげよう。若い子かな。もう本当に何かでおしゃれな人だしほらって思ってました。怖いねメディアって。でも確実にそれ自分のものになってますよね。だってそう見えるから、うん、ね、そうやればできた。きっとおしゃれな4人って映ってるんだろうね。そういうことでしょうね。嬉しい。今から新たにクリスタルに入ってくる人たちは、うん、この辺を大体見て、ああおしゃれしなくちゃって思って、うん、おしゃれしていくわけでしょ。だからなんとなくみんながおしゃれするようになって、皆様の足して読んで割るおかげですね。前とはもう違うってことだよね。そうですね。ね、そうですね。そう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 。で、私が思う女子力は、まあ、あの柔らかさっていうのもあるんだけど、やっぱりあの私の大事な言葉があってね。優しくて強い人っていうのがあって、うん、それ息子たちにも実はね、あの優しい人が一番強いんだよっていうのをね、北風と太陽が聞いてるんですよ。同じあるじゃない、わーって風のなんとかじゃなくて、わーっとした温かさでこう伸ばしていくみたいなさ、うん、ああいうのは結局母親のね、うん、ドーンとした、うん、大丈夫かな、うん、と思うよね。優しくあれるって強くないと優しくなれないからね。余裕もないとね、でもないなって今いろいろないなないなって思うけど、なんかねそれを目指していくとね、あるようにあるように見えてくるっていう。あ、そうだよね。目指していく、だからみんな大体同じなんだよね。女子力って何って言ったら全然違うこと言わないでしょ。大体そう、ね、同じようなことなんだよね。もしかしたら男らしさって何って男の人に聞いたら、うん、やっぱ同じようなことは出てくるのかもしれないね。面白いね。まあ分量っていろいろだし、あの増えてもいくし、
そう、ね、でもするからね。そうだね。ずっと一緒じゃないから。そうだよね。女子であると楽しくね、こうキャーキャーいつまでも言ってたいなって、もともとだから私も全くそういう風にキャーキャー言ってやってこなかったので、うん、今になって元ハワイもそうだし、うん、私綺麗にしてくれる、ネイリストが私のスポンサーについてくれたりとかして、うん、あの心配してくれるんですよ、うん、もうそろそろじゃない、もうそろそろじゃない、いいね、そうそうそう、見てくれる、でそういう風にここにも来てくれてちょっとご紹介しますね。マナオラネイって言ってね、あのそこもハワイの、ハワイ好きな、え、どこにサロンがあるの？ちょっとね、こうどこから遠いんですけど、大谷にね、あって、でも大泉に出張して、練馬の方ですかね。そうですね、大泉学園とか西武線だよね。そう、来てくれた、テラスに友達が、ありがとうございます。踊る、そう、なんかそういうね、サポートもあって、例えば、ちょっとさ、こうした方がいいんじゃないとか言われたりとかするとさ、あ、そうなのかなと思ったりね、いろいろそういうふうに言ってもらえて、ね、いつまでもキャキャピーピー言ってやれるのが女子で楽しいですよね。そうね、終わらないんだから。それおしゃれな話が終わったと思ったら、美味しいものがあるのでさ、本当不思議でした、最初ね、とってもなんか不思議でした、そういう感じが。女子の半分男だったからね、私も。完全にって言われてもありますよ。ハンサムぐらいの正直なんだ。親父まではいかない。親父はちょっとエレガント的に表現が嫌だから、ね、男前会とかやってますか。面白いですね。男前か。思いっきり下町だから。ハンサムガール。ハンサムガールのネーミングをチェンジします。そうですね。あ、いいです。クリスタルだけで。あ、オッケー。じゃあもう一曲しよう。はい。ちょっとまた休憩だね。だって永遠続くんだもん。いい男の曲を聴こうかな。大山雅治さん。桜坂。うれぴー。いつの間にやな。これね、サトリがすごい笑ったよね。あ、どうだ、なんだっけな。あれじゃない、あの、なんだっけ、内緒でしょ。あ、そうだ。いいこと思いついた。でも内緒。じゃあ言うなって。もう言うなって。内緒だな、最後。内緒か。で、なんかプログラムなんか一個でもやるかな。やるね。で、ダンビンだね。シンクロメッセージ言う？あ、知りました、言ったけど。あと、シンクロ話してまして。で、シンクロの流れでも。どこやん？どこやん？わかんないでしょ、これ見たら。いつもわかんないです。なんか漢字が書いてあるよね。あ、駅、駅。あ、そうか。何座？双子です。風だ。朝夢何だ？私はお羊なの。お羊だ。火なの。火だ。朝は火なの？こんな感じ？ヒソ、ヒソです。ヒソです。何座？手座です。ヒゲだよね。あれ、青の。あ、そうですかね。女性時代か。そうなの？きっと今までと違うのやってないかもしれない。今までと全然違う。この子パンとやっちゃってるから。私こう見て乙女座なの。一番女子だけど中が獅子だから。私って。え、なんだっけ。そのままきんの2。私もみーって言う。嘘。そこをみーズ。小さい頃ちょっと今度うちのカバーが上に見えるためにアメリちゃんが出てる。あー、なんか共通してきた。男の身だしね。に、なんだこの身。あそこにさ、動画でさ、ムービーのあると、身があるとそこ並べって言ってた。あなたなんかそうとか言う。大丈夫、一緒にいれば感化されていた。そういうスイッチだって入るの。終わっちゃう。